国際協力キャリアコーチ田中太一の世界を舞台に働こう。この番組は一歩ラボ合同会社の提供でお送りします。アジアやアフリカの10カ国以上で学校建設や教育支援に関わってきた国際協力キャリアコーチの田中です。この番組では国際協力に関するお話のほか、海外で働くことの楽しさ、英語学習のお悩みなどにお答えしています。将来は海外で働いてみたい、開発途上国の発展に貢献したい、そう願う高校生、大学生、社会人の方々に向けて発信していきます。皆さんこんにちは、国際協力キャリアコーチの田中です。今日はインドのビハール州が洪水で大打撃、途上国で洪水が起きたらどうなるの?という話。Bihar State, India has been severely impacted by floods. What happens when floods occur in developing countries? という話をしたいと思います。これほとんど日本では放送されてはいないんですけれども、今インドの北東にあるビハール州というところで大洪水が発生しています。ちょうどこの場所に8月の中旬からちょっと出張に行く予定にしているので、そのこともあってちょっと現地の知り合いから洪水のことを教えてもらったんですけれども、もう大洪水が発生してしまったと。これ原因はダムが決壊して、その結果水が一度に川にこう増えてしまった、流入してしまったので洪水が発生してしまったそうなんですけれども、そのことによってですね、地元のバグマティ川という川の水位が一気に上昇しまして、で、水が溢れてしまったと。で、その水が村人たちが住んでいる家とか、学校に流れ込んでしまって、で、学校を閉鎖していたり、あとは、水でね、洪水で影響を受けてしまうと、基本的には全ての活動が影響を受けてしまうと思うんですが、生活にも影響が出てしまっていると。こういった状況の中、現地の担当官は、状況調査していて、人々に必要なサービスすべてを提供すると述べたというふうにニュースでは言っています。で、このニュースを僕は現地の知人から教えてもらったんですけど、会社として支援している青空スクールは無事だったと。特に洪水被害は受けなかったっていうことを聞いてるんですけど、もう一人、インド人の友人が自分で学校を建てて運営しているところがあるんですけど、そこはもう残念ながら洪水の影響を受けてしまって、で、せっかく建てた学校とかも半壊ぐらいしたって言ってましたし、あと、水が流れ込んできてしまったので、机とか椅子も汚れたり、あと教材関係ですよね。こういったものがすべて水浸しになってしまったっていうことを言っていて、で、彼はFacebook でその学校の様子を投稿していたんですけど、ちょっとひどかった。ですね、全然水が引く気配のない、もう洪水の状態が続いている、その様子を見させてもらったんですけど、結構流れも強くて、基本的に舗装されている場所って少ないので、こう学校の周りも、土の地面がこう続いているんですけど、こう土をえぐり取るかのようにどんどんこう水が流れてきてて、それもあってちょっと学校が傾いてしまったみたいな状況らしいんですけど、影響の大きさをすごく実感しました。予定通り出張は行ける状況ではあるので、8月にインドには行こうと思っているんですけれども、今回のこのインドの洪水のように、もし途上国で洪水が発生してしまうとどんな問題が起きるのかっていうのをちょっと考えてみたいと思います。まとめてみました。大きく今日は3点ちょっとお伝えしたいと思ってるんですけど、まず一つは、インフラの破壊、崩壊です。これはもう想像つきやすいんじゃないかなと思うんですけれども、洪水が襲ってくることによって、例えば道路が、崩壊してしまったり、橋が崩れてしまったり、あと水道設備ですよね。水道施設、上水道、下水道に水が入り込んできてしまったりして、生活用水が汚れたり、あとトイレの水とかですよね。水もないところがありますよね。ボットン式のトイレがあるところは、それがこう浮いてきてしまうみたいなこともあったりします。
こういった、まあ、インフラが壊れてしまうと、地域社会の基本的なサービスが機能しなくなります。これによって避難ですとか救援活動が難しくなってしまう。さらには被災地の生活がますます困難になってしまうと。で、今回もこういったニュースもありました。開通を間もなく控えたコンクリート製の橋が洪水によって崩れてしまったと。で、これ映像が YouTube に上がっていたんですけど、ちょっとそれ僕も見てみたんですが、まあ、橋は、まあ、とはいえ、その水にはある程度、こう耐えうる設計になっているはずなんですけど、今回はこうあまりにも簡単に崩れていってしまったんで、元々の欠陥がある橋だったんじゃないか、みたいなことも言われていたりします。手抜き工事だったんじゃないかっていうことも言われています。ただまあ、それだったとしても、橋が崩れたっていうのはもう生活に影響大打撃受けますよね。買い物とかにも行けないかもしれないし、病院とかにも行けなくなるかもしれないし、そういったアクセスがなくなるっていうのはちょっと耐え難い被害かなと思います。洪水が発生する時の2つ目の問題点、これは健康リスクの増大です。先ほどもちょっとトイレの話をしたんですけれども、洪水によって水が汚染されてしまいます。この結果、水を介した病気、例えばコレラとか下痢、デング熱などのリスクが増大します。水気が増えると蚊が繁殖しやすくなりますよね。蚊が繁殖しやすくなって実際蚊が増えて、その結果マラリアとかデング熱の感染リスクが高まるんですけど、もともと洪水の被害を受けやすいところは、まあインフラが十分に整備されていなかったり、まあ、生活環境が脆弱だったりするので、医療施設もこう充実していないことが多い、まあ、そういったところでマラリアとかデング熱が広まってしまうと、もう本来治せる病気であっても治せれないっていうことが増えてきます。これは本当にもうちょっとね、家族とかからするともうやるせないと思いますし、防げる病気だったもので亡くなってしまうっていうことはもちろん経験したくはないことだと思うので、もうこういう状況にはしたくはないですよね。ただまあ洪水になってしまうとこういった健康リスクも増えてしまうということはあります。最後3点目の影響なんですけれども、問題なんですけれども、経済的な悪影響です。例えば洪水によって農地とか作物が被害を受けた場合に、食料不足ですとか、あとは収入の減少が発生します。農業を生計で立てている人からすると、農作物が販売できなくなるっていうのは、もう生活に直接悪影響を及ぼします。その結果、例えば貧困がさらに深刻化したり、地域の経済活動が停止したりします。ですので、もしこの洪水がですね、農村地域で発生してしまった場合は、もう地元の人たちの生活に大打撃を与えてしまいます。今回ビハール州のところも実は農業が結構大きな産業だったりするので、結構影響を受けた人は多いんじゃないかなと思いますね。このように3点の、まあ、具体的に3点の影響をちょっとお伝えしたんですけれども、まあ、いざこう脆弱なところで洪水が起きると、まあ、回復にも時間がかかってしまいますよね。で、この洪水は実は頻度が増えていまして、まあ、日本でもその実感はありますよね。ちょっと夏になると、まあ、特に台風シーズンとかになると、結構もう今年も山形の方とかね、河川が氾濫とかありましたけれども、まあ、どんどん洪水が頻度が増えていると、世界的に増えてます。主な理由は気候変動が考えられまして、まあ、一つの理由ですね。気候変動があるんですけれども、これどういうことかというと、例えば温暖化によって大気中の水蒸気の量が増えて、その分降水量が増えます。まあ、その結果、洪水のリスクが高まるっていうこともあります。また極端な降雨パターンや異常気象が頻発して、洪水の発生頻度が上昇していますと。日本でもありますよね。なんか夕方頃になると、スコールかのような雨が雷を伴って発生するみたいな。東京だったかな、この間もスカイツリーをバックに映された雷の写真とかあったんですけど、まあああいった具合に
もう急に天気が悪くなるみたいなことは日本でもあったりしますが、そういったことが世界中で頻発しているということです。特にこういった気候変動の影響を受けているのは、世界的に見て影響を受けているんですけども、特に洪水が増えている地域は南アジアとか東南アジアと言われています。まさにインドはドンピシャですし、それ以外だとバングラデシュとかミャンマーとか、そういった地域では洪水が頻発しています。なのでもう一つの世界的な課題ですよね。向き合わないといけない被害、洪水ですね。まあ、こういった、洪水にも耐えうるインフラ設備などはぜひとも、ODA 政府開発援助などを使って、整備を進めてほしいなと個人的には思います。あ、田村 D、 いつ大雨が起きたりして自然災害に巻き込まれるかがわからないから本当に怖いですよね。この機会に、さっき私が住んでいる地域のハザードマップを見ましたが、避難先や必要物資の確認は必要だなと思いました。これそうっすよね。日本でもこれ絶対ハザードマップの確認ってやった方がいいですよね。これ僕も前、今住んでるとこの目の前に一級河川がありまして、結構幅は広い川があるんですけど、これがもう氾濫するかどうかの危険レベルでいくと、5段階でいくともう5までなった時があったんで、もう避難指示が出たんですよ。で、その時に僕やっと初めてどこに避難すればいいんだろうっていうのを調べたんですけど、多分それも遅かったなと思って、本来はちゃんともう平常時にどこが避難場所かっていうのを確認しておくべきだったなっていうのをちょっと反省したことが僕もありました。なのでちょっとね、確認できる時に確認しといた方がいいですよね。田村 D に同感です。はい、ということで今日は、私の友人から教えてもらったインドの洪水の話をしました。Bihar State, India has been severely impacted by floods. What happens when floods occur in developing countries? ぜひ、ハザードマップ確認してみてください。それでは。